ちょっとできるかなと思ったんだけど、一応のため念のためと思って先に今日はやっとこうかなと思って始めました。こんばんは、やっほー、こんばんは。あ、待って、妹がピアノしてるかも。下でピアノっていうかキーボードなんだけど、めっちゃ音が聞こえる。やめてー、ピアノあ、怖っ。フラペチーノさん、ありがとう。センス、そう、今日はそうメールね、空のメール取ってくださってる方は知ってるんですけど、そう妹の七五三、あの撮影をしてきました。七五三の妹の撮影をしてきましたよ。パシとテレビ電話したの。え、なんで知っとん。え、マジ、え、10分前とかよなんで知っとん。そんなすぐ配信しとるんかいね。メール、メールか配信ですぐ届いたのかな。ツイッター、喜びのつぶやき、え、ツイートしたん。やば、おもろいんだけど、ちょっと待って、おもろ、ガチ、恥ずかしい。新年から会えて嬉しかったです。こちらこそありがとうございます。ツイートしてるってこと。本当だ、ツイートしてる、おもろ、ほんま、え、マジ電話終わってすぐじゃんこれ絶対。うん、電話終わってすぐじゃんおもろおもろすぎる。え、なんかそう、あのね、今日普通にその七五三の撮影が終わった後になんかお腹空いちゃって、でカフェラテの飲みたくって、昨日飲んでへんかったから、でカフェラテ飲みたいと思って、でコンビニ寄ってっていうのを言うの忘れちゃって、もう家の近くに着いた時に、あ、じゃあコンビニ行くからってちょっと降ろしてくれんって言って、そう、近くで降ろしてもらって、家の 家帰るでも本当に家の近くで降ろしてもらって、妹とお菓子買ったるからついてきてやって言って妹とってそのおうちの近くのコンビニ歩いて行って、帰りしなにそのパセットから LINE が来よって、なんか寂しいみたいな LINE が来よったから、あ、今せっかく妹と二人っきりやしお家じゃないしと思って電話かけようかなと思って、そう、寂しいみたいな LINE が来よったから電話かけて、頑張ってっかーみたいな、自主練頑張ってるみたいな感じで電話して、そう、あの妹にも移して、そう、マジ3分ぐらいだけだったけど電話しました。バンジェラモンスターさん、センス、ヒゲシーしんちゃんさん、3周年おめありがとう。そうだからね、そう電話したんですよ。びっくりした、このツイート。そらはさんの妹ちゃんとテレビ電話した、かわいすぎ。自主練頑張ってねって絶対お姉ちゃんに言わされてたけど頑張るね、かわいい、もぐもぐだって、食べられてしまったらおもしろすぎる。そう、さっきね、そう終わった後に、でも音声が音声流すのは多分かわいそうってか嫌だと思うから送んないんですけどね。なんかそう電話切った後さ、妹もさ分かんないかなと思ったんですよ。だからこういつも仲良くしてもらってるメンバーだよーって言ったら、パシェちゃんみたいな言われて、えって思って、別に顔とかさ、名前とかさ私言ったことないからさ妹に、え、そうやけどなんで知っとんって言ったら、なんかママが言ってたみたいなママが言ってたよって言われたから、え、何ママ言ったんって言ったら、なんかいつもお泊まりしてたりお出かけしたりしてる子って言ってたって言ってたから、言ってて、えっ、ー、と思って、そう、それで認知やったらしい妹から。そうだから、そう認知がありました。でそれをね報告したよ、いつも仲良くしてもらってメンバーだよって言ったら、パシェちゃんって言われたわらみたいなって LINE したら、なんか音声が来て、その音声の最後にもぐもぐもぐってねあの言うとってさ、
妹にさそれを聞かせたらさ、食べられたから死んじゃうみたいな食べられたから死んじゃうって言ってました。チンって言ってましたおもろすぎ、食べられたから死んじゃうおもろすぎる。そこで得たもの、こちらカフェラテでございます。ね、かわいいな妹。そう、さっきも言ったんけど、今日は妹が来年7歳になるんですよね。でそれとあの七五三のお写真を今日は撮ってきました。イエーイ。あのね、写真がアルバムが届いたら私のとこだけ写真撮って送りますね、またメールにやばいよ、めっちゃプロだったから、そら七五三の写真もうプロだからね、めっちゃプロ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 って感じ。そうなんですよ、来年7歳かな、あ来年じゃない、今年か、今年か、あそっか、もう1月1日か、今年の10月でなるんです。炎上さん明けおめ、ゆういちさんいいねありがとう、明けましておめでとうございます。 STU48 のシナノサラハです。めっちゃ声聞こえる。そう、今日はね妹のその七五三ドレスと着物着てました。あーめっちゃ声聞こえる。そう、お兄ちゃんとソラハと妹で撮りました。斉藤さん可愛い、ありがとう。なんか妹が、私はね妹がドレスの時だけなんですけど、妹は着物単品とドレス単品とで、お兄ちゃんと私と妹の3人でね、その洋的な感じの和と洋って感じの洋の方で写ったんですけど、でもね私ねなんかもう6枚ぐらいしか撮らなくて、でも全部同じ顔した、こう顔を角度つけて、いいですねって、めっちゃ笑顔いいですよって言われて、なんかお兄ちゃんとかはなんか言われとったんやけど、ソラハは何も言われることなく笑ってました。でね、写真選ぶとき、そのアルバムにの作る写真選ぶときも写真見たんだけど、全部同じ顔しとった、全部ずっと笑っとった。はいはい、こっちこっちとか言われて撮られてました。そう、お兄ちゃんはね、そうスーツでした。スーツです。今日はね、お母さんの携帯とかね、ビデオカメラの方にね動画が残ってるんですけど、天然柳さんセンスありがとう。でもそれはほんまにあのもうめっちゃシンプルで、撮りました。普段の生写真はなんかグッズとかいろいろあるから、何めちゃくちゃ撮りますよ、もうカシャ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 みたいな感じのスピードだけど、今日は妹がちゃんと緊張せず笑える時間、なんか時間かかるから、ほんまに10秒に1枚とか5秒に1枚とかだったけど、でそれで6枚、まあメインはね妹なのでね、私の振袖二十歳の前撮りはまた顔が漏れてて最大級に痩せてる時に撮ります。めっちゃ可愛い、簡単、その成人式用のさ着物振り袖とかあってさ、えーってなった、何色が似合うんだろうとかワクワクとか思いながらしまいました。楽しみ、昨日は声ありがとうございました、ありがとうございました。そして明けましておめでとうございます。あ、皆さんお話し会の詳細、あの何をするかっていうのを決めて、先ほどっていうか夕方前、おやつ頃にツイートしたので、まだ見てない方はぜひチェックしてください。そしてメールの方にも載せていますので、ぜひよろしくお願いします。こんにちは。そう、いっぱい撮りましたよ。
日誕生日でしたって。お誕生日おめでとうございます、あいまいママさん、おめでとうございます。え、昨日ってことは1月1日、そっか、すごい、もうダブルおめでたじゃん。おめでとうございます。ハッピーバースデートゥーユー、ハッピーバースデートゥーユー、ハッピーバースデーディアアイマイママ、ハッピーバースデートゥーユー、おめでとう。イエイ。お話し会剣道着の日があるのでおすすめだよん。おすすめだよん。感謝枠解放したらツーショット撮れるので、お互い剣道着でね、取れたら嬉しいね。おめでとう。ちょっと広島じゃない、兵庫に帰ってる時はちょっとお誕生日おめでとうのハッピーバースデーの歌を歌いますね。ごめんなさい、紙がスケッチブックがないので。おめでたやん、ハッピーバースデー。見て、みんなお話し会お待ちしとるよ。ちょっと画像がですね、めっちゃ簡単なものになってしまって申し訳ないんですけれども、2月5日が新年の挨拶、そして2月23日がうさぎコスプレで、3月12日はみほりんとこうすること決まってるんですけど、何をするっていうの決まってるんですけど、向こうのみほりんがもう何オープンに何をするかっていうのをオープンにしてるんだったら言おうかなと思うんですけど、多分まだしてないのかな、したら相手方がオープンしたら私も言います。で、4月1日はタメ口デイ、4月2日が桜コーデ、4月15日が初見さん大歓迎、4月16日が剣道着、4月30日はアリちゃんさんと、今日ね決まりました。アリちゃんさんとのはいつも決まってるんですけど、アリちゃんさんがこうオープンにしたら言います。で、5月4日呼び捨てデイ、5月27日大人コーデ、20歳になるでね、20歳。5月28日ポリス、6月11日萌えゼリフデイ、7月17日は気持ちを伝えるデイという13日になっております。直接会ってのやつはちょっと決めていないっていうか、どうしようかなって思ってるんですけれども、とりあえずオンラインはこんな感じとなります。めっちゃ妹の声来る。2月5日初日ですね、オンラインお話し会の初日は申し込み期間 B が最終受付となっていますので、この申し込み期間 A が始まって、まあ、B がですね1月23日までなので、まだっちゃまだなんですけれども、申し込み期間が B 日程でね、ラストなのでよろしくお願いします。すっごい、妹と絶対お兄ちゃんと妹が絶対遊んでる。剣道は、ちょっと待ってくださいね、剣道は4月16日ですね。明けましておめでとうございます。明けおめ、あ、ダルさん明けおめギフトありがとう、こんばんは。そうですね、こんばんは。お祝いしましたよ、ゆずかちゃん。今日のに今回に出た誕生日近く、確かにね、もしかしたらさ10枚目シングルかもしれないよね、わかんないけど。でもさ、9枚目のカップリングナイーブさんとのタイアップがさ9月までなのにさ、お話し会は7月までって絶対なんかおかしいよね。そんなんまたね、2ヶ月ぐらいお話できないのは辛いよ。びっくりするぐらい4月会えるけど、4月5日間もあるからね。お、帝国さん、あ、そうじゃん、あさって誕生日って言ってたっけ、明日誕生日って言ってたのか、昨日。お誕生日おめでとうございます。ハッピーバースデートゥーユー、ハッピーバースデートゥーユー、ハッピーバースデーディア帝国さん、ハッピーバースデートゥーユー、おめでとう。
この前というか昨日ですね、昨日公演ありがとうございました。最近あまりオンラインとか話せていないので、9枚目はちょっとでも話そうな。最近は他の2期生ちゃんとかに行ってるのかな。待ってるよ。安部さん、明けおめ、ハッピーニューイヤー。みやちゃんさん、安部さん、お餅ありがとう。お餅まだ食べてへん、今日お餅まだ食べてない。今日は朝から唐揚げ3つ、冷凍唐揚げ3つとこれしか食べて飲んでません。この後ご飯行きます。ご飯、お兄ちゃんといとこ、中学生のいとこと小学生のいとこと、あのお母さんのお兄ちゃん、おっちゃんとご飯食べに行くんですよ。だからこの後ご飯行ってきます。またメール送るね。楽しみ。行ったことないお店行くらしいからワクワクしてる。あ、妹も行けます。そう、妹も行くの。だから今日の楽しみなことから楽しみなことってメールに書いたんですけど、それは妹の七五三の撮影からご飯っていうことでした。ダルさん、餅ありがとう。ミロさん、ハート。インディーさん、センスありがとう。おせち食べてない。なんか昨日びっくりドンキー食べたんよ、夜ご飯。なんか今年はお正月っぽいの食べてない。いつもっていうか、兵庫県に帰ってきた時のお正月って大体お昼におばあちゃん家に集まっておせち食べてって感じなんだけど、今年はお昼に帰れなかったからおせちはなかったですね。まあ、別にあれだよね、そんなおせち食べれんでもみんなと会えたらいいからね。今日もおじいちゃん来てくれたし、昨日家族で何だっけ、 Wii U じゃない、スイッチした。あのこの前買ったらしくって、なんかスイッチの抽選かなんか当たったんか分からんけど、スイッチ買ったらしくって、それで4人でできるから、マリオカートをお父さん、お兄ちゃん、妹、私でやりました。お兄ちゃん1位ばっか、あとぷよぷよした。ぷよぷよお父さんと対決したけど勝った。なんかぷよぷよ久しぶりにやったけどマジ楽しい。ぷよぷよあいやーみたいな、めっちゃ可愛かった。ぷよぷよ、あ、そう、スイッチ、そう、みちさんともやってました。マリオカートもね、あのスイッチの小さい画面ではやったことあったんですけど、あのテレビでやったことなくて、しかも私の実家、ここの兵庫の家のテレビなんかでかいんですよ。あの、まあ、いつもの広島のテレビが小さいんか分からんんですけど、あの何、広島、兵庫県のやつが大きくてめっちゃでかかった。だから4人で対戦してもめっちゃ見えた。楽しかった。ぷよぷよやりたいし、マリオカートも楽しかった。抽選なのかな、分かんないけど、なんかスイッチいるかみたいな言われたけど、スイッチ、ぷよぷよ、ぷよぷよさら、そりゃデブってことですか。天然うなぎさん、3周年おめありがとう。あ、そう、 M ステ、あのね、ベストアーティスト、私出演させていただいたんですけれども、それを録画してたから、初めから見よって、妹とで、あ、もうちょっとで来るよって言って、もうちょっとで出演来るよって言って、さあどこでしょうって言って、まあ、あの多分お父さんたちと家族でリアタイしてただろうけど、もう一回見ました。お姉ちゃんどこでしょうって言って、あーいたーとか言われて、映ってるとか言って、美女良いねって言いながら見てました。福さん、3周年おめありがとう。たかっちさん、ありがとう。レインボースターで、あのなんか紹介ね、 STU の紹介映像みたいので、あのダンスリリックビデオが流れてたんですよね。流れてて、あの披露する前にダンスリリックビデオが流れてて、それ見て、あ、これソロ入んないやつじゃんって言われていや悲しいこと言わんでみたいな、
悲しいとこ言わんで、そんなこと言わんでって思って、で次映るからって、空は次映るから、これいないけど空は次映るからねって、映ってました、見つけてくれてました、かわいい。初訪問ありがとうございます。 STU48 のシナノソラハです。19歳の兵庫県出身です。よろしくお願いします。今日は妹の七五三、7歳の今年7歳だから、それの写真撮影行ってました。可愛かった、マジで。今日美獣医嬉しい。皆さん、ただいまお話し会受付中なんですけれども、申し込んでくださりましたでしょうか。こんにちは。まずは2月5日の初日、新年の挨拶。1月はね、オンラインお話し会がないので、2月が新年の挨拶なんよね。あのだから一発目のみんなと1対1で話せるのが2月5日だから、みんなにその時に明けましておめでとうとかお話できたらなって思います。新年一発目。お年玉はね、おじいちゃんとおばあちゃんからはもらいました。ありがたいことに、嬉しいですね。大切に大切に使います。七五三、そうまだね、そう1枚ね、5種類なんかねあったんよね。まだ全部その時間1時間1枚とかよね。あ、1社あたり1枚、だから1時間っていうか1枚、1時間1枚だよね。だからまだ10枚しかみんな買えないと思うんですけど、まあ10枚しかはあれだね、10枚も10枚あったら、だって2分半喋れるからね。2分半も喋れちゃう。え、そう思うとすごいね、2分半。でもね、この前ね、5分とか7分とか話したんですけどね、ファンの方と。マジ秒すぎて、ほんまになんか絶えのない話しよったら秒すぎた。なんかさ、いっぱいあるとさ、ほんとなんかなんだろうね、なんかマジでもうこれ話してあるみたいなことまで話すよね。なんか話すことある、話してあるっていうか、こう本当にみんなのことを知りたいから、空がめっちゃ聞いちゃうんよね。とか思うこと、みんなの情報ってやっぱさ、ツイッターで書いてくれることとか、あのこのショールームのコメントで教えてくれることとかしかないから、だからみんなのことを聞きたいからね、お話し会って。3時から本気出す？1時から本気出そう1時から本気出さないですか。お、2月5日、え、そうなの。2月5日はね、ママの誕生日です。私ママバースデーで、お話し会待ってます。こんばんは。ね、30枚で終わった。ね、なんか普通もう話しよったらあっという間になってしまう。秒です。こんにちは。守秘義務があるので会社のことはちょっと。それはね、それはそんな。守秘義務があったら大丈夫ですよ。じゃあ会社のことじゃなくて、じゃあヤッシーさんのことを探ります探ります。お、お家帰ったらお話し会申し込みします。ありがとう。あのお申し込み期間の A の1時が始まって、1時が1月5日の木曜日だった気がする。あ、木曜日までなので、まあちょっと時間はあるんですけれども、
ぜひお忘れなくよお願いします。今回いろいろ考えましたので。でメンバーさんとやるのはみほりんとありちゃんさんとさせていただきます。昨日連絡して今日帰ってきていろいろちょっと決めさせていただいてあれなんですけれど、でもみほりんとやるやつもありちゃんさんとやるやつも初めてな感じがする。やったことないです。コスプレです。ちなみにんコスプレなのでよろしくお願いします。そう1時1月5日の13時まで、木曜日の13時まで、先ほどツイートしたのでぜひ見てください。先ほどっていうか結構前にツイートしたけど、まだ見てない方はねリツイートとかでもしてくださると嬉しいです。あとね本当にマジでちょっとでも気になってる方とかがいたらね、その方にお声掛けなどしていただけるとすごくありがたいです。しかもね今回さ感謝枠開いてでらさなんかすごかったよね。生なんかライブ写真みたいな、ライブ写真と思って何それと思ってどういうことってなった。ライブ写真もみたい な、あ撮り下ろし生写真に加えてライブ生写真も開催ってすごくない。しかもさそのオンラインサイン会とかさオンラインサイン会同じ日にあるよ。いつもはオンラインサイン会は別日にさあったけど、オンラインツーショット、ツーショット感謝枠のツーショットとオンラインサイン会がもうその日にあるから、すごくない？作った画像にはねまだ感謝枠が開放しているわけじゃないので、ツーショットとサイン会のやつは載せてないんですけれども、でも全日程全時間完売を目指しているので、13日間オンラインのみんなとツーショットも撮ってサイン会もして、充実した13日間プラスリアルお話し会3日間できたらなと思います。そこまで見てなかった。そのライブ生写真もあるらしい。感謝枠も豪華、ツーショットもサイン会もその日だから、みんながその日一日開けててくださると嬉しいかも。よろしくお願いします。話すの大好きマンなので、ね、初訪問ありがとうございます。 STU48 の篠野空葉です。19歳の兵庫県出身です。よろしくお願いします。ちょっと1週間ぐらいゲリラで配信することになってしまうんですけど、兵庫に帰ってる間はなんですけど、もしよかったらこの辺にあるハートをね、まだピンクじゃない方はポチッと押してピンクにしてルームフォローしてくださると嬉しいです。そしてまたいつでも遊びに来てください。気軽にコメントも待ってます。実家生活は特に変わり映えはないですね。普通の家族がいるって感じ。でもいいなって思う家族。みんなでその昨日ご飯食べに行った時もなんかうわ5人家族いいなぁ。みんな広島に来てよと思った。お兄ちゃんはね全然違うところでお仕事してるからあれなんだけど、こんばんは。妹めっちゃ元気よめっちゃ元気今ね歯の生え変わり
だからさ今前歯2本ないんだよねめちゃおもろい、めちゃおもろい、2本ないんよ妹今。おもろ前歯ない、だから今日の写真も七五三の写真こうやって洗った時に前歯なくて、逆になんか下の歯がいい感じに入ってなんかまあまあいい感じみたいなのはあったけど、お年玉はねあげてません。でもその代わりこうお出かけ先とかで何かを買ってあげようかなと思います。今日もさっきコンビニでお菓子だけどお菓子買ったし、ちょっとねまだお買い物多分するので、お買い物先のアイスとかクレープとか毎回なんかお金とかっていうのはあげてないけど、そういう系で私は妹にプレゼントします。かわいいなってなります。愛おしい。13歳違うからね私、やばいよねやばくない。ミラさん先生ありがとう。待って今もう30分やったよね。ちょっと待って次何時からだっけな、あれがご飯のやつ、あ待って15分に終わります。ごめんなさいちょっとギリギリになってしまった。15分に終わります。いいお姉ちゃんじゃないよ、いいお姉ちゃんじゃないよ。バジルモンスターさんありがとう。先生なんかおじいちゃんとかおばあちゃんもそうなんだけど、なんか今こうアンナちゃんハッピーニューイヤーありがとう、このさそのお兄ちゃんとかもそう、お父さんお母さんとかもそうだしさ、あれなんだけど本当に人ってさいつ何が起きるか分かんないじゃないですかね。急に病気にかかっちゃったりとか、急にねその事故とかなったりとかさしてとか、普通に本当にいつ何が起きるか分からないから、こう今一緒にいれる時間を本当に大切にしないとなと思って、なんかだからさこう自分もさやっぱり働いて頑張った貯金もたまったりとかしてるから、こう何かプレゼントできる親孝行って、親孝行別にしてるしたないと思うから、なんかしたいなって。おじいちゃんとおばあちゃんもさ小さい頃からさお世話になっとるからさ、何かプレゼントしたいなって。広島コーパセリさん清めありがとう。なんか今日ねその七五三のねところにおじいちゃんが来てくれたんですよね。おばあちゃんはちょっとあれ体調があれなので、まあ、来れるけどね、おじいちゃんが来てくれたって、なんかねその写真撮ったところのねなんか空気清浄機を見よったんよ。でだからなんでそんな空気清浄機見よるんって言ったら、なんかおばあちゃんが欲しいって言うとったよねって言うとって、って思って、じゃあ買ってあげるよって言ったら結構高いよみたいな言われたんだけど、なんかでもさそういうのってさ別々空気清浄機ってさ大事じゃん、まあ、このねコロナ禍とかもそうだし、インフルエンザとか年がら年中風邪とかさ空気の汚れとかさ、だからなんか必要なものねプレゼントしたいよね。今までたくさんお世話になってるから、だって生まれたところからさ、だって昔はママもさ働いてて保育園の送り迎え幼稚園の送り迎えとかさ、なんかその剣道の送り迎えとかママとパパが忙しい時にお泊まりさせてもらったりとか、私はもうね本当にねおばあちゃんおじいちゃん子だから、もうおじいちゃんおばあちゃん大好きマンだから今までほんまにお世話になっとるよね。だから何か恩返しじゃないけど、こうちょっと長い間今回帰れてるから何かプレゼントっていうか何かをしたいんだよね。ミラさんハートありがとう。もう15分終わらなければね、ほんと大事だよね。 ST で活躍するのが一番の親孝行、いつ何が起こるかわからないからお話し会が取れるときに取るだけ取るしか確かにね、もしさその
2月5日初日なんですけど、2月5日今は行けないけど、もしかしたらお仕事が急になくなってさ、行けるってなるかもしれないしさ、逆にさ行けると思ってたけど行けなくなる時もあるけどね、この取れる期間中にね、やらないと。姫お時間ですよ。姫か、うちはうち姫だったか。もうマジでね、妹がね今日ドレス着ようってソラハも着たくて、店員さんっていうかそのスタッフさんいんのに、ソラハこれ着たいんだけど入るんかなとかって言っとって、絶対入らんのよ。だって140センチとか見よったんや、130センチ120センチとかのところ見よって、大人のドレスも多分あるっちゃあるんだけど、多分ね、あのプラス料金かかるし、うち別にうちのやつを手に来たわけじゃないから、ソラもこれ着たいって言って、マジ着たいんだけど、ソラも姫なりたい、おドレス着たいってめっちゃ言ってました。で逆に今日妹のことを姫って言ってたから、姫って可愛いね、お姫様みたいとかって言ってたから、嬉しいわ。私も姫ということで妹と競うんだ。いや競わせてや、競わせて、それは競わせてもろて。ではそろそろ終わります。あの私はいつでも妹と競ってるので可愛さも。13位 TT さん、12位オリクオークさん、11位コロコロさん、10位ヘルムビーゲさん、9位タカさん、8位エリックさん、7位帝国さん、6位ヒロさん、5位スーさん、4位ミロさん、3位ウィンディさん、2位ヤスベイさん、そして1位は天然うなぎさん。ありがとうございます。気持ちはわかるけどって。ありがとうございました。今日は多分夜はないかなって思うので本当にごめんなさい。あの兵庫県に帰ってる間はゲリラ配信になると思うので、この辺にあるハートをポチッと、あのピンクじゃない方はね、ピンクじゃない方はポチッと押してピンクにして、そしてね通知をオンにしてくださると嬉しいです。そしてね、昨日の18時からあのキーワミシングルの話し会の受付が始まっております。無謀かもしれないんですけど、全日程全時間完売を目指して目標にしていますので、もしよかったらあのチェックしてくださると嬉しいです。あの私のツイートに、一番最新のツイートに、日程とともにあのお話し会が買える URL も載せていますので、ぜひツイッターとかチェックしてくださると嬉しいです。では皆さんもね、お正月休みっていうか、まあお仕事が始まってる方もいると思うんですけど、ね、今日もパパお仕事行ってました。だからまだ帰ってきてないんですけど、お仕事の方頑張ってください。この後とかね、今してる方とかお家でお仕事の方とか頑張ってください。ではバイチャラボー、またねー、おやすみちゅー、ありがとうございました。